極めて大きな被害が働く可能性がある。米の出来不出来は私たちの食卓に直結する問題だ。かつて米どころといえば北陸や東北、それが今や北海道にまで北上している。一等米の一大産地となった北海道でも暑さへの懸念が。北海道の中央部に位置する東川町、一面に広がる田んぼの稲の生育は一見何ら問題がないように見える。しかし柔らかく育てる。特に今年の気温は天然環境ももちろん高いんですけれども、夜温室でね、夜間の温度が結構高いんです。ですからなおさら柔らかく育てる。本来